はい、今日はマジックハウスに来ています。ここは子供の博物館みたいです。楽しみっすね。朝早く来たから人が少ないです。あれチケット買ってからこういうもの配られて、こういうところに貼るらしいです。これは脱線してないね。運転頼んだぞ。ちょっと。今日は大量に魚が今日はたくさん取れたな。火をちょっと強くして。これやろう。じゃあ俺が主人公だ。お前が立て役。俺反応。待って。いいね。